どんな嬉しいことも悲しい痛みも分け合って歩いてきた僕ら言葉さえいらなくて誰よりも知っていたはず叶うのはあの指を柔らかなあの声を誰も知らない世界へ奪い去りたいいつの間にか形を変えてゆくその想いどうか届きますように叶わないこの胸の痛みを抱きしめてくそれだけが僕にできる優しさだから